はいどうも、車買う中はワンソクチームです。今回は新型クロストレックリミテッド AWD 納車していただきました。撮影協力していただいているのは東京スバル高島平店さんですね。いつもありがとうございます。今回は納車速報ということで、早速漕ぎ出して行きたいと思います。もうね、書類の手続きとか内外装の撮影とかは終わってますんでね、内外装編は後日アップしたいと思いますので、ご期待いただければと思います。それではまずエンジンかけてみましょう。ポチ。はい、2リッターの E ボクサーということで、スバルではね、マイルドハイブリッドのことを E ボクサーと呼んでますけれども、それが起動しました。最初だけはね、セルが回る音がするんですね。キャシャシャドルンと言いましたね。それではシフトを D レンジに入れてアクセルをポンと踏むと走り出します。はい、ありがとうございます。スバルではね、電動パーキングブレーキのブレーキホールド、こちらがオートビークルホールドと呼んでいるんですけれども、それがですね、物理スイッチで用意されてないんですね。なので、まあ私はね、スバル発車の儀と呼んでますけれども、このホームボタンを押し、そして、オートビークルホールドのボタンを押し、また地図に戻ってくるという都合3アクション、あのエンジン始動のたびに毎回やらないといけないと。これはもういい加減そろそろなんとかしてほしい。もう2年前ぐらいから、あのレボーグ出た時からずっとあの口を酸っぱくするほど言ってるんですけど、未だに改善されないですね。このぐらい OTA でなんとかなんないんですかね。はい、こうオートビークルホールドを押して地図に戻るという3アクション必要ですね。そうすることで、今 AVH というマークが点滅してますが、ブレーキペダルから足を離しても、もう停止状態が保持されると。まあ各社ね、もう最近当たり前に軽自動車にもついてますから、この電動パーキングブレーキのオートホールド機能ついてますけれども、スバルではわざわざまだ画面から3タッチもしなきゃいけないって遠いですから、もうだったらメモリーしといてもらって、あのエンジン切っても次始動した時にね、オートビークルホールドがメモリーされていればもう二度と触ることないからいいんですけど、そうじゃなくて、起動するたびに毎回スリタッチ必要なんだったら、あの、これ危ないっていうか、その、捕まるリスクもありますんで、もう停止してる時しか触れなくなるじゃないですか、そうすると。ね、物理スイッチで用意されてればブラインド操作でもできますよね。それができないっつうのはちょっとゼロ時安全を歌ってるスバルとしてはちょっとお粗末だなと、もう何回ももう2年ぐらい言い続けているし、あの、ユーザーからの声もたくさん上がってると思うんで、これ本当に何とかしてください。もうこれはもう忖度なく、もうめちゃくちゃ辛口に言いたいですけれども、危ないです。もう正直危ないんで、物理スイッチで用意するないしはオートビークルホールドのメモリー機能をつけていただければと思います。これ本当に早くなんとかならんかなと思いますね。さあ、そして今、走り出しましたけども、2リッターの E ボクサー、これね、なかなかいいんですよ。走りに関してはいい。もう今ね、アイドリングストップしてるの分かりますかね。もうアクセルオフでもうすぐにエンジンが止まると。で、モーターを少し駆動にも使うことができるんで、今緩やかにアクセル踏んでたんですが、マイルドハイブリッドっていう割にはですね、結構モーターで駆動できる領域広いんですよ。これは試乗会の時結構びっくりしたんですが、これ先代の XV からその辺のモーターの制御を変えてないっていう風にチーフエンジニアの方おっしゃってましたけど、直後にね、乗り比べの試乗とかもさせていただきましたが、モーターだけで粘れてる気がするんですよね。じゃあちょっとモーターだけで発進してみましょうかね。あ、今まだこれね、あの EV のままですよね。 EV のまま、 EV のまま、 EV のまま。あ、まだ EV のまま。お、20キロぐらいまで EV で粘れるじゃん。もうこれでマイルドハイブリッドって言えるんだ。なんかストロングハイブリッドでも全然すぐエンジンかかっちゃう車とかがある中で、マイルドハイブリッドって歌っていながら、こんだけモーターで走行できる領域が広いっていうのは結構やっぱ E ボクサーいいですよね。私も以前から結構 E ボクサー好きなんですけど、世の中の人は結構 E ボクサー酷評されてる方もいますが、私は結構 E ボクサー評価してます。だってマイルドハイブリッドでこんだけモーター走行できたら全然いいじゃんって思いますけどね。で、今もまたアクセルオフにしたのでエンジンが止まっていて、今モーターだけで走れてます。だから車速を維持するぐらいまではいかないにしても、これ減速するようなシーンで
あ、ちょっと前が進んだなっていう時ぐらいであれば、ちょっとぐらいだったらモーターだけで粘れそうですね。まだエンジンかかってないですよね。今モーターだけで走ってます。まあ、ちょっとさすがにちょっと車間が空きすぎたんで、アクセル強めに開けますが、そうすると2000回転ぐらいまでエンジンが回って、エンジンだけで走ってるのかな。で、エンジンが回っている時はですね、バッテリーに蓄電されていくと。今も、アクセルオフ、ブレーキを踏んでいるようなシーンですので、エンジンは止まり、さらに、バッテリーに蓄電されていって、結構ね、すぐね、バッテリーは溜まります。まあだからバッテリーの容量自体が小さいので、モーターで走れる領域とかね、その辺も少ないんでしょうけども、でも結構、まあすぐ溜まってすぐ使うみたいな感じですけど、今もうずっとモーターだけで粘れてます。だからなんか、燃費意外と良さそうな気はするんですが、まあカタログ燃費とかで見ると、Eボクサーってそんなに燃費良くないんですよね。まあ、果たしてどのぐらいの実燃費が出るのかっていうのは、まあ、いろいろ試して、ちょっとね、レポートしたいと思いますけども、ずっと今もモーターだけで粘れちゃってますね。いや、結構このやっぱマイルドハイブリッドにしては、懐の深い車になってますよね。で、ここの、上下ボタンで、マルチインフォメーションディスプレイの、情報切り替えるんですが、これ確かに、カーシャの方も言ってた気がするな。この I っていうボタンがあるんですけど、これ押しても何にもならない。死んでるボタンが生きているっていうの、押せちゃうっていう、これなんか紛らわしいからこれやめてほしいですね。多分他の車とかで使ってるボタンとかが生きちゃってんのかもしれないですけど、これ全く意味なしボタンですね、これ。押しても何も起きません。まあ、でも走りに関しては試乗会で、レポートした通り、結構ね、個人的には、Eボクサーいいですね。で、組み合わされているトランスミッションはですね、リニアトロニックっていう、まあ、スバルでずっと使われているですね、リニアなトロニックということで、CVT なんですけれども、これがね、結構、その CVT でよく言われるような、ラバーバンドフィールっていうようなね、ちょっと、エンジンの回転数は上がれど、車速が上がらないみたいな、そういうこともない。結構ね、力強く加速してくれるんですよ。で、こちらは NA の2リッターですけども、まあ、スバルだとね、今まで結構2リッターターボとかで大容量のトルクがその CVT に伝えられてましたが、それでも全然ラグなく走れていたというのを考えると、この2リッターの NA とかではもう本当にダイレクト感のある走りが味わえる CVT になっています。まあ、もちろんね、このパドルでマニュアル操作みたいなのもできますしね。はい、こんな感じで。パドル操作もできると。これパドルから復帰するにはしばらく放置しないといけないのか。なんか普通の他のメーカーとかだとプラスボタンの方を長押しすると D に戻ったりしますが、このスバルのこのパドル操作では戻らないですね、すぐには。なんかしばらく放置しないといけないっぽいですね。ちょっと強めにアクセル開けるとモーターはすぐに解除されてエンジンがすぐにかかると。いう形になってますが、その際にもですね、エンジンの始動はマイルドハイブリッドなので、モーター駆動でエンジンを回しているので、その都度ね、セルが回るキャシャドルーンとかっていう音がなく、スルッとエンジンが始動するので、その辺も上質感ありますよね。いや、なかなかいいな。そして今回クロストレックではですね、ステアリングがデュアルピニオン、まあ、ダブルピニオンとかって言ったりしますけども、レボーグで採用されているような、ピニオンがダブルになっているって何のことだかちょっとよく私には素人のおじさんにはわからないんですが、電動パーステの制御がですね、デュアルピニオンっていうちょっといいものになっていると。輸入車とかはね、結構デュアルピニオンとか使ってますが、新型セレナでもデュアルピニオン使ってるって言って話題になりましたけども、この新型クロストレックでもデュアルピニオン、ダブルピニオンのステアリングになっている。おかげでですね、ステアフィールはめちゃくちゃスッキリしてる。めちゃ上質な感じ。だから感覚的にはレボーグのそれにもかなり近い感じですね。やっぱソーダフィールはめちゃくちゃいいですね。ただレボーグの方がもうちょっと重くて、このステアリングの革の手触りとかもレボーグがいいので、よりもっとなんかしっとりしてる感じはするんですけど、結構このアウトドアに割と特化した車なので、この辺の革とかは割とゴワゴワとした革になってるんですが、まあステアフィールはデュアルピニオン使ってるおかげで非常にグッドという感じですね。さあモーターだけでちょっと改めて発進してみますかね。モーターで加速してます。
だからそういうインジケーターがあるといいですよね。ここまで踏むとエンジンかかりますよみたいな、トヨタのハイブリッドインジケーターみたいなのあるといいんですが、今まだずっと EV で20キロ以上まで粘れていると。どこまで行くんだろう。30キロぐらいまでは行けそうですね。まあ、ノロノロとした加速ですけど、いやまだずっとエンジンかかってない。いやー結構モーターの力強さあるな。これでマイルドハイブリッドか。いやいいですよ、そういう意味では。あのハイブリッド慣れしてる人は、あのマイルドハイブリッドって聞くと全然走れないんでしょって思うかもしれないですが、今ちょっと強めにアクセル踏むと、まあ加速したと。あとバッテリーがもうすぐなくなっちゃってましたね。なので、まあバッテリー容量がないんで、モーターだけで走ろうとすると、まあすぐ売り切れになっちゃうというところではあるので、まあ普通に走ってればね、充電されていくという感じだと思いますが、いやいや、なかなか e ボクサーいいんですよ。モーター走行領域伸びてる。で、エンジン音とかも聞こえるけど、かなり静かですね。で、ロードノイズとかも聞こえるけど、全体的なこの走りに関するインフォメーションとして聞こえてくる音としては、まあ、結構いいかなと。まあ、2000回転以上回すと、まあ、ちょっと音は大きめになりますけども、まあ直四 NA エンジンなりの音ですね。まあ、結構遮音性は聞いてる方じゃないかなと思います。うん。悪くない。うん、本当に悪くない。で、ステアフィールもいいということで、結構プリウスと比較したらいい勝負かもな。まあ、燃費的にはね、プリウス有利だとは思いますけども、まあ、四駆性能とかいろいろ考えていくと、クロスエクとね、価格がほとんど同じなんですよ。新型プリウスと。あの、見積もりレポート、下に貼っときたいと思いますが、クロストレックとプリウスの見積もり、並べて貼っときたいと思いますが、2リッターのプリウスと、あの、こちらのクロストレックの2リッターの AWD とだと、価格差そんなないんじゃないかなと思うんで、そういう意味でも、まあ、結構、この2台で悩む人っていうのはいないかもしれないですけど、まあ、降雪地域住まわれてる方は、ま、間違いなくスバルを選ぶんじゃないかなと思いますけどね。あとは燃費がどのぐらい出るかと。いうのは、まあ、気になるところですよね。その辺も含めて、納車後レポートという感じで、やっていきたいと思いますけども、瞬間燃費は出てるけど、平均燃費は出てるか。今ね、平均燃費は全然、良くないので、ちょっと一回リセットしたいと思いますが、納車してる最中ね、エンジンかけっぱなしで説明受けたりとかしてたんで、撮影したりとかね、してたんで、燃費が落ちちゃいましたけど、まあ、これも一旦ちょっと納車されたんでリセットして、まあ、ここから、実燃費も測っていきたいと思いますのでね、ご期待いただければと思います。まあ、今回はね、まず納車、速報という形で、まあ、午前中ね、BMW の X1 納車されて、もう帰ってきてすぐに、まあ、クロストレックの納車に行ったということで、1日2台納車はかなり久しぶりなんですけど、1年ぶりですよね。去年、アウトランダーと NX の納車1日でやりましたが、今回も X1 とクロストレックの納車ということで、この2台を並べて比較することは、まあ、あんまないかと思うんですけど、実はね、サイズ感はかなり似てるんですよ。X1 が全長4500の、全幅が1835なんですが、こちらのクロストレックはですね、全長が、4480。全幅が1800ということで、まあ、X1 より2センチ短いだけなんですね。で、幅はま、35ミリ短いですけども、意外とそんなに、まあ、高さが違うけど、サイズ的には遠からず、なんだと思うと、だいぶ X1 がでかく見えるなと、見栄えはいいなと思うところではありますけども、まあ、そんな2台となっていると。あとはま、クロストレックとなんか他にね、比較してほしい車、とかがありましたら、ぜひコメントいただければ、私のラインナップしている車でね、比較したいと思いますが、今 C セグメントの車としては、まあ、プリウスとクロストレックだけなので、この2台が比較になるのかなと、もうちょっとすると、ZR-V が納車されて、それも価格がかなり近いんで、ZR-V とクロストレックっていうのもなかなか面白い比較になるんじゃないかなとは思いますけどね。いやー結構でも ZR-V 強いからな。果たしてクロストレックの勝負はどうなるかと、スバリストの方のぜひ応援コメントなんかもねいただければと思います。
そういった感じで今回はね、単票納車速報をお届けしました。これからもね、納車した時の内外装インプレッションも撮ってますんで、それもね合わせてお届けしますし、納車後のドライブ、高速とか走ったりとかね、いろんなところ行って、連れ出してね、レポートをどんどんしていきたいと思いますので、ご期待ください。どうしてそんなにポンポン車買い替えられるのと聞かれますけれども、それはね、高く売れる車を買い、高く売れるグレード、高く売れるオプション、色をつけて買って高く売れる方法で売ってるからですね。そのワンソク方式の車買い替え必勝法2023年版新たにまとめましたので、下の概要欄、トップコメント固定でも貼っておきますので、車買い替えたいと思っている方はね、ディーラーに下取り出したら本当もったいない、下手すると100万円ぐらい売却価格が変わってきますので、一度は見ておいて損はないですし、買う時にこういう車のこういうグレード買っておくと高く売れるんだとかっていうのもね、考えなしに買ってると、同じ車買ってても本当売却するときに数十万円変わるなんてこともザラなんでね、一度はチェックしておいて、ブックマークしておくといいんじゃないかなと思います。車でも何でもね、欲しいと思ったときは買い時ですからね。車買って経済回していきましょう。それではあなたの物欲を刺激する車価値はワンソクチューブ、次回もお楽しみに。